こんにちは、あきらです。昨日の朝ですね、日本にいる、ものからですね、知人の訃報がもたらされました。その人はまだ45歳、働き盛りの男性、お子様もいらっしゃいます。45歳、若いですね。私よりたったの3つ年上なだけです。バリバリね、働かれる方で、収入もよく、社会的地位の高い方でもありましたが、お酒がね、お好きで、外食中心、ということでですね、あまりいい食生活を送っていなかった。まあ本人にはね、そういう意識はないんでしょうけれども、そういう生活習慣がもとでですね、内臓を悪くしてですね、2年前に大病を患い入院、一旦回復したんですが、最近急にね、調子が悪くなって、あっという間にね、お亡くなりになってしまったということです。はい、まだお若いのにね、お子様を残してお亡くなりになる。本当に気の毒なことですね。はい。そういえば、去年ですね、私のいとこがですね、今の私の年、私と同じ年で、42歳ですね、心筋梗塞で亡くなりました。はい。その他にもですね、40代、50代という若さで、お亡くなりになるっていうね、ことをよく聞きます。なんか最近ね、特に多いなっていうふうに思うんですけれども、その多くの方々にね、ですね、共通しているのが、食にね、食生活に特に気を配っているわけではないとかね、やはり外食中心、肉食中心、お酒の量が多いとかね、あるいは甘いものが好きとかね、はい。食事に気を配ってるっていう方たちではないんですね。それから仕事人間の方、毎日長時間ね、働いていらっしゃるっていう方、そういう方多いですね。はい。なぜ生きるってね、いう、まあ、よくね、自問自答するですね、自分で問答するですね、究極の、テーマがありますけれども、なぜ生きる？自分のミッションに生きる、自己実現のために生きる、自分の夢に向かって生きる、まあ、そういう難しいことではなくてもね、家族のために生きるとかね、あるいはね、楽しむために生きるっていう方もいらっしゃいますよね。はい。まあ間違ってもですね、仕事のためとかね、収入を得るために生きるとかね、お酒を飲みたいから生きるとかね、おいしいもの食べたいから生きるとかね、そういうことで生きてるのではないのではないかと思いますね。まあそれはもちろん楽しみ、そういう楽しみのために生きるっていうのはありますが、それがメインの生きる目的ではないですよね。なぜ生きるのかというと、やはりね、自己実現のためとか、ミッションのためとかね、より多くの人の役に立つためとかね、多くの人に喜びを与えたいためとかね、そうですね、まあもっと簡単なところでは家族のためとかね、そういうことですよね。そのために生きているんですが、なぜか、まあ、収入、すなわち仕事のために長時間無理してしまうとかね、あるいは、食生活ですね、ついつい外食頼みになってしまうとかね、脂っこいものをたくさん食べてしまう、甘いものをたくさん食べてしまう、お肉をたくさん食べてしまうとかね、人間の体にとってあまりよろしくないものをですね、取り入れて、生活習慣病になっていくというパターンにはまってしまっている人が多いですよね。非常に残念なことです。
まあ、自己実現のためとかね、世の中に貢献したい、多くの人に貢献したいとかね、ミッションがある、家族のためとかね、そのために生きているはずが、なぜか、自分のね、体をいたわることなく、毎日、過ごして年月を重ね、そして体の中が弱っていくと。若くして亡くなってしまう。亡くならないまでも、何らかの生活習慣病、あるいは半健康、半病人状態ですね。年に何度か病院に行かなければいけない。血液検査したら、血糖値が高いとか、血圧が高いとか、コレステロール値が高いとか、糖尿病予備軍とかね、そういうことになってしまってたりしますよね。はい。50代、60代でね、もう薬が手放せないとかね。70代とかね、80そこそこでもう足が弱って動けないとかね。まあ、そういうふうになってしまったら、ね、せっかく80とか90まで生きてもね、あまり意味ないというか、生きていてもね、周りの介護する人の方が大変ということになってしまいかねませんよね。平均寿命っていうものは年々伸びてはいますが、それはまあ延命治療の賜物というか、まあ、望まないような形でね、生かされてる人も含めたです。平均寿命ですからね。ピンピンコロリじゃないとね、あまり意味ないですよね。はい。70、80、そこそこでですね、もう動けないっていうんだったら、本当に残念なことですよね。ところが、自らの体をいたわってですね、正しい食生活、普段もね、適度な睡眠、運動をしていれば、80になっても、90になっても元気なんですよね。はい。正しい食生活っていうのはですね、まあ、なかなか難しいと考えてらっしゃる方もいらっしゃるでしょうし、あるいは自分のね、今の食生活の何が問題かっていうことすらも気づいていないっていう方もいらっしゃいます。はい。まあ、実は正しい食生活っていうのは結構簡単でですね、はい。要するに、玄米菜食していれば、もう問題ないんですね。はい。できればですね、オーガニックの、ね、無農薬、それから、化学肥料を使っていない、農作物、野菜と穀物を取ってですね、豆類でしっかりタンパク質を取ると。もちろんね、たまにお肉とかお魚食べていただいても結構です。ただ、現代人っていうのはね、あまりにも、肉に偏重した食生活、ね、あるいは、取らなくてもいい糖質、砂糖ですよね、それから、まあ、過剰な白米、それから油、油脂ですよね、こういったものが多くなると、どうしても、内臓に負担がかかってですね、脂肪がたくさんついてしまうと。血管も詰まりやすくなってしまう。肉をたくさん食べてると、大腸がんのリスクも高いと。ね、大腸がん、心臓病、脳疾患。これらはですね、過度な肉、砂糖、油ということをたくさん摂っているとなりやすい病気。逆に言うと、これらをほとんど摂らない、あるいは控えめにすると、そういった病気になるリスクが格段に下がる。もうこれは自明の理なんですね。もうデータ的にも明らかなんです。はい。この食生活ですが、全然難しくないですね。まず、砂糖とか化学調味料というものをやめるとですね、味覚が敏感になってですね、はい。お料理の腕が上がります。はい。味覚がすごく敏感になります。なので、大抵のですね、外食、あるいは、加工食品、電子レンジ食品、レトルト食品、ああいったものがですね、まずく思えてくるんですね。はい。ですからですね、できるだけ、自分で作る。それから、まあ、安心できる店を選んで、そこで外食する。ということを心がけていただくと、体がどんどん生まれ変わっていきます。はい。まあ、もちろんね、一週間に一回程度ですね、何を食べていただいても結構ですし、
週に1、2回はね、ケーキとか甘いものを食べていただいても大丈夫です。はい。ただですね、週のまあ5日とかね、6日はですね、オーガニック玄米菜食をしていればですね、ずっと健康に80、90、あるいは100まで、ね、もっとですね、110ぐらいまでですね、元気に過ごすことができると思います。はい。現実にですね、そのトレーニングとかしていると、私まだトレーニングね、してるんですが、今、完全菜食なんですけれども、まあ、肉を食べてた時代よりも圧倒的に元気です。もう今42歳ですけれども、トレーニングしていてもですね、全然疲れないですね。はい。サプリメント一切取っていません。はい。週に1回しかトレーニングできませんが、それでもすごく元気、全然疲れない。まだまだ筋肉もね、こんなに維持しております。はい。本当に肉は一切食べない、牛乳も飲まない、サプリメントも取らない。それでこの体です。全然疲れません。はい。今はですね、最近菜食のアスリートも随分増えました。ね。菜食主義のですね、ボクシングの世界チャンピオン、あるいは総合格闘技のですね、トップ選手、随分増えています。比率にしたらですね、そういう人たちっていうのは、競技人口のもう 1% もないはずなのに、結構トップ戦線、最前線で活躍されています。ということはですね、やっぱり菜食によるですね、菜食によってですね、体のパフォーマンスが上がるってことですよね。陸上の選手も最近随分菜食の人増えてきました。はい、肉を食べるとやはり、瞬発力はね、瞬発力を上げるための筋肉には結構有効かもしれませんが、疲れやすい、スタミナがつかないっていうね、欠点も多くですね、何よりもね、疲れやすいっていうのはね、普段の練習に非常に影響しますのでですね、最近は肉を控えて菜食の比率を上げるというね、アスリートの方も増えています。ということはですね、普段の生活も同じなんですね。肉をたくさん食べると疲れやすいです。はい。菜食にしてるとなかなか疲れません。頭もすっきりクリアです。ね。医療業界とかね、まあ、畜産業界とかですね、そういったいろんな、まあ、さまざまな業界はですね、まあ、そういった糖尿病とかね、心臓病、脳疾患、そういったものの原因にですね、炭水化物を悪者にするっていうね、ということをですね、まあ、言っています。躍起になっています。まあ、なぜかというとですね、まあ、そうしないと、まあ、肉のね、消費が減って、生産が減って、健康な人が増えすぎて、病院に来る人が減ってしまうというね、彼らにとって死活問題になってしまうわけですね。はい。なので、悪者のですね、お肉とか油よりもですね、炭水化物のせいにしてしまおうと。ね。そういうことになってるんですね。炭水化物っていう言い方をするより、糖質っていう言い方をしますよね。糖質の方が聞こえが悪いですよね。糖質イコール、ご飯とかパンっていうふうに言ったりしますけれども。まあ、白米とかね、精製された白パンっていうのはね、あんまり良くはないですが、玄米、あるいは全粒粉によるパンとかね、全粒粉のパスタっていうのはね、決して悪くはないどころか人間にとって必要な栄養素です。炭水化物を取らないと人間は、エネルギッシュに活動できません。そうなっています。炭水化物抜きダイエット、非常に危険です。あれをやらないとですね、エネルギーが、体はもちろんですね、脳にまで回りませんので、ずっと疲れた状態、ぼーっとした状態が続いてしまってですね、集中力続きません。仕事も効率的にすることができなくなりますのでですね、炭水化物抜きダイエットっていうのはね、あまりお勧めしません。できればですね、できればというか、もうこれは確実にそうしていただきたいんですが、油を減らす、お肉を減らす、玄米菜食の比率を高める、これだけでも全然違います。もうこれは私が保証します。ね、これがあなたの体をいたわる、自分の体をいたわる、すなわち慈愛、そして、慈しむこと、慈しむ愛、慈愛ですね、ご自分を慈しむ、慈愛と慈愛ということで今日は、皆様にお話しさせていただきました。今日もご覧いただきまして誠にありがとうございました。